カタクリに勝利し、ミロワールドから脱出した満身創痍のルフィを待ち構えていたサンジが担ぎ、二人は仲間たちの元へ急ぐ。しかし行く手をビッグマム海賊団の大軍に阻まれ、万事休すかと思われたその時。奇遇だなサンジ、俺たちもこいつらに一泡吹かせたいと思ってた。一時たちジェルマ W6 の援護で窮地を切り抜け、逃走を再開するルフィとサンジ。見えたぞルフィ、サニー号だ。ルフィたちは無事サニー号にたどり着き、仲間たちと再会を喜び合う。一方プリンは一人町の路地裏で座り込んでいた。なんて美しい瞳だ。よし調理開始だ。完成だ、ビッグマムを止める最強のウェディングケーキ。プリンちゃん、ルフィが鏡から出てきたら君とはここでお別れだ。俺のフィアンセ役はプリンちゃんでよかった。おいサンジ、サン、最後に一つだけお願いがあるの。あれプリンちゃん、最後のお願いって何？サンジ奪還を果たしたサニー号はトットランドを脱出すべく速度を上げる。数々の困難を突破しサンジを奪還したルフィたち麦わらの一味。ビッグマムの縄張りから脱出を試みるが、敵の激しい追撃を振り切れずにいた。一方ウェディングケーキ運搬を任されたベッジは、食い患いのビッグマムをルフィたちから遠く離れた島まで誘い出すことに成功する。ここまで引きつければ問題ない、野郎ども、撤退だ。あとはクロワシとプリンのケーキの味次第。死ぬほどおいしい、これこれウェディングケーキ。ウェディングケーキの甘みに満足し、正気を取り戻したビッグマム、直ちにルフィたちへのさらなる追撃を開始する。大艦隊に包囲され、ここまでかと思われたその時、ルフィたちを救うべく現れたのは太陽の海賊団だった。彼らはかつてのジンベエの仲間であり、ジンベエはたまらずルフィにしんがりを願い出た。ルフィ、わしゃあいつらを置いてはいけん。この船の最後尾、わしに務めさせてくれ。忘れんなジンベエ、お前の船長はもう俺だぞ。死んでも死ぬなよ。ジンベエたちの尽力によりルフィたちはビッグマムの縄張りを脱出。ゾロやキンエモンの待つ次なる目的地、ワノ国を目指す。その途上、ルフィは世間から再び大きな注目を集めていた。四皇の一角に大打撃を与え、その幹部をも倒したことで賞金額も。ちょっと待ってくださいルフィさん、あなたの懸賞金額15億ベリーですよ。その頃ルフィを取り逃がしたビッグマム、ワノ国を支配する百獣海賊団の王様カイドウと密談していた。いいね、麦わらの首は俺が取る、邪魔すんなよカイドウ。あの小僧に恨みがあるのは俺だ、来るなら殺すぞリンリン。一方先にワノ国に潜入していたゾロ、ウソップ、ロビン、フランキー、彼らはキンエモンの指示でカイドウの動向を秘密裏に探っていた。だがゾロの持つ黒刀シュウスイが紛失したワノ国の国宝であったため、窃盗犯とみなされたゾロは
ワノ国全土で指名手配されてしまう。そんな騒ぎも知らず、ルフィたちはワノ国に到達。荒波に揉まれるうち、仲間とはぐれてしまったルフィは一人ワノ国を探索する。不法入国の船に指名手配中の浪人の逃走か。ホーキンス、今すぐそいつを捕らえろ。カイドウさんにはまだ言うな。はあ、おそらく浪人の正体は麦わらの一味の一人、海賊狩りのゾロかと。であれば麦わらの一味が他にも潜り込んでいるはずだ。ドレーク、一人残らず探し出せ。承知した。おーい、サンジ、みんな、くそ、ここどこだ。あそこにいるのは。この声はルフィ、来てたのか。やっぱりゾロだ、久しぶりだな。みんな一緒か。ああ、はぐれたけどまあ無事だろ。やはり指名手配の浪人とはお前のことか、ロロノアゾロ。麦わら、お前もか。観光ならやめておけ。お前らが来ていることは知れ渡っている。麦わらの一味、上からはまとめて捕獲しろとの命令が出た。すでにドレークがお前らの仲間を追っている。捕まるのも時間の問題だろう。なんだと。この国では強者につくか、従わず逃げ回るか、それだけだ。金右衛門の話はこうだ、ルフィ。騒ぎは起こすな。よし、じゃあちゃんと後で謝ろう。こいつ倒してみんなを助けに行くぞ。お前たちが生き残る確率 19%。 さて、ゲームを始めようか。来い。ジャックさんからの指示、ロロノアゾロを捕らえて、その船長も。今すぐ引っ捕らえてきます。急いでみんなのとこ行ってやんねえと。邪魔するやつは全員ぶっ飛ばす。よっ、レッドホーク。よっ、レッドホーク。よっ、邪魔だな。
楽に片付いた。逃げ出すはずだ。よし、あの偉そうな奴からぶっ飛ばすぞ。敵の目を引きつけ、それで戦力を分散できるはずだ。おい、ゾロ、騒ぎを起こさねえ、あれほど誓ったよな。ライフマイナス1。お前たちがどれだけ強かろう、俺が倒されることはない。どういうことだ。わらわらの力で体に宿した部下たちの数だが、俺は死ぬ。ストローマンは部下たちの分身だ。俺にダメージはない。部下は身代わりに無視の能力だ。うまくいった。俺はここで敵を引きつける。
シャボンディ以来か、トラファルガー・ロー。お前にバレる前に口を封じるつもりだったんだ。そこまでだ。ラショーマン。元気でいる。敵の運勢も相当いいよ。潜入していた麦わらの部下は手が足りないだ。手が足りないなら加勢しよう。本気でいい。男たち、捕まっちまったのか。さっさとこいつら倒して助けに行くぞ。終わりだ。ドレイク、俺はここまでだ。カイドウのフッサなんかやってるんだ。お前が知る必要はない。俺の力だ。同盟が揃ってワノ国にいるとは何をする気だ。警告はバレるし、花屋は捕まれず、あいつら考えうる最悪の事態に仕上がって。奴はぶっ飛ばした。急いでウソップたちを助けに行くぞ。どいつもこいつも不甲斐ねえな。おい、ジャック。カイドウさん。あんなガキども相手に何を手こずってやがる。竜、なんだあれ。カイドウ。カイドウって竜なのか。やつの能力だ。カイドウは巨大な竜に化ける。麦わら屋、てめえ何やってんだ。おい、カイドウ、ぶっ飛ばしに来たぞ。お前は。俺はルフィ、海賊王になる男だ。ゴムゴムのエレファントガーン。人型に戻った。ゴムゴムのコングドルガの王になるだと。小僧。
の麦わら屋が一瞬で。やはり化け物か、カイドウ。おい、ぼーっとしてる場合じゃねえ。ルフィを早く助けねえと。待て、ゾロヤ。闇雲に突っ込んでいっても奴は。お待ちくだされ、ゾロ殿、ロー殿。キングモン。もはや和の国は敵だらけ。どこもカイドウの息がかかっておる。今単独で行っても捕まるだけでござる。けどよ、カイドウならあの場ですぐにとどめを刺せたはずだ。始末せず連れ去ったということはきっと何か狙いがある。今は焦らず一度体勢を立て直すべきだ。モモの助様と残る皆は合流しておでん城に集まっているでござる。一旦引き上げ、次なる策を講じようぞ。